知らんだろ。紙いいよ。紙が持ってきてないな。これ醤油や。はい。あ、上を取んないと。野犬あれじゃ。野犬は？だって網を乗せねもう上に。いややっぱ炭しかあれでやから。こっから撮ってるじゃないですか。知らない間に。言ったらお前はトイレに行くときに言ったよ。天井線ねえちょもちたよ。知らない間にニンニク取ってるじゃないですか、俺の。匂いする？大丈夫？ニンニクいい。臭くない。できたよ。ニンニクの匂いがするんだよと思った。のも自分のを出すのがめんどくせえなっせよ。いいよ。猪木田君、多分。いい？猪木田君じゃないんだね。隊長。いいよ。いいですよ、榎木田隊長。結構ね、みんな持ってきてるよ。俺は今日チキンイタリアンステーキを作るから。ある。あ、うま。で、そこだけ取れるやろ、上だけ。どうにかできるんだよ。ここだけ取れるやろ。おじいちゃん。回すか。あれがね、堤防があって、その幅があって、あれだったら、うちの裏やから、思いっきりフルで、まあ、何でもいいやつで、味で、フルで、ガーッと口の中になって、ここができれば、それやれば、あ、ものすごい。熱いよ、これ触った熱いよ。赤像が入ってくるからもう、夏になれば、どっかもう、今ね、坂の方で、カツオっても、カツオね、4種類だね。本ガツオ、チキンイタリアンステーキ完成です。そうだわ、よく。
あるんですか？俺ね、チキンイタリアンはね、だよ。マジでうまいかもしれない。最初のその